こんにちは、スーパーデリバリーの新福です。本日は東京ビッグサイトで行われておりますオーガニックフードエキスポにて中藤さんのブースにお邪魔しております。中藤の岡村さん、よろしくお願いいたします。いつもご利用ありがとうございます。株式会社中藤の岡村と申します。中藤は美味しさはコミュニケーションをスローガンに世界各国の美味しさを皆様の食卓へお届けいたします。世界各国の上質な食品を専門に取り扱う会社です。原材料、産地、製法にこだわった商品をご紹介いたしますので、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。はい、まずはじめにご紹介いただく商品が、ラセルバというオーガニックのパスタソースシリーズになっております。こちらはどういった商品になりますでしょうか。はい、1980年本場イタリアトスカーナ州で創業しましたオーガニックの専門メーカー、ラセルバ社の有機パスタソースですね。こちらが今4種類ございます。はい、ラセルバ社は美味しい有機野菜を作るための土地作りからこだわっておりまして、できる限りシンプルに加工することによって素材本来の味が楽しめる商品作りを追求しているブランドさんになります。はい、まずはパスタソース、こちらのトマトソースからご紹介いたします。はい、こちらはトマトと新鮮な野菜で作ったイタリアの伝統的なトマトソースになります。はい、トマトのフレッシュ感と野菜のうまみが存分にお楽しみいただける商品でして、うんうん、おすすめのアレンジレシピはシンプルな煮込みチーズハンバーグになります。あ、美味しそうですね。はい、ぜひお試しください。これどれぐらい入ってるんですかね。はい、こちらはグラムとしては340g。 あ、じゃあ結構まあまあ入ってますよ ね、 なりますね。たっぷり使えます。うん、はい、はい、で次ご紹介するのがこちらのトマト&バジルですね。こちらですね。はい、こちらは本当に大きいバジルの葉っぱが丸ごと入ってまして、爽やかなトマトの酸味とあとバジルの清涼感、うんうん、甘い香りが生きた、もう私も結構これ一押しの商品になってます。そうなんですね。こちらのおすすめのアレンジレシピはラタトゥイユとか あとミートボールのソースですね。はいはいはい、おすすめになってます。うんうん、はい、ラタトゥイユ美味しそうですね。ラタトゥイユもバジルの風味が効いてて美味しいです。はい、続いて次はですね、こちらのボロネーゼソースになります。ボロネーゼ、はい、こちらはひき肉の代わりに植物性タンパクを使用しているので、トスカーナ産トマトの爽やかな酸味と野菜の旨みが生きたボロネーゼソースですね。あ、お肉は入ってないんですよね。はい、もう完全植物性になるので。なるほど、こちらも完全オーガニック商品になります。はい、こちらの今ご紹介した3商品はパスタソースはもちろんですが、さまざまなトマト料理のメスにもお使いいただきまして、うんうん、はい、こちらのおすすめのアレンジレシピはドリア。あ、ドリア、はい、美味しそうですね。はい、具材感しっかりしたドリアができますので、うん、はい、おすすめです。こちらは今スーパーデリバリーにご掲載中ということですよね。全て、はい、販売中ですので、はい、ぜひお試しください。はい、あと最後がですね、こちらのざく切りトマトですね。はい、こちらは有機のトマトをざく切りにして、うん、トマトジュースに漬けたトマトと野菜ピューレ漬けの商品になります。はい、結構会員様にもファンがいらっしゃいまして、うん、はい、ちょっと最近売り上げが伸びている商品になります。これは普通のトマト缶と似てるようなあれですかね、使い方になるんですかね。そうですね、はい、うん、このまま果肉を生かして煮込み料理とかあとパスタソースのベースに、はい、お使いいただける商品になってます。なるほど。おすすめのアレンジレシピはロールキャベツでちょっと煮込んでいただくと、はい、うん、美味しいです。はい、はい、こちらも、今掲載中でも人気がある商品ということですね。はい、でこちらはちょっと容量が大きくて 425g ですね。結構入ってますね。はい、うんうん、たっぷり使えますので、はい、こちらもぜひご利用ください。はい、こちらも皆様ぜひチェックしてみてください。はい、続いてご紹介いただく商品がラセルバのオーガニックペーストソースシリーズになっております。こちらはどういった商品になりますでしょうか。はい、こちらはラセルバブランドのペーストソース3種類ございまして、はい、まずご紹介するのがこちらの、はい、上の方のペストロッソですね。はい、こちらはなかなか他社さんでは見ない商品だと思うんですけれども、はい、トマトの旨味を濃縮したドライトマトに、うん、あとカシューナッツとかジャガイモ、バジル、松の実などを加えたペストソースになっております。結構いろいろ入ってますね。はい、ちょっとなかなか面白い商品で、うん、
こちらの内容なんですけれども、はい、パスタの味付けはもちろんなんですけれども、うん、パンやクラッカーに乗せてオードブルとしてもお楽しみいただけます。なるほどなるほど。ちょっとクラッカーに乗せたものがこんな感じで、こちらですね、はい、右にございます。はい、で今日も結構来場された方が、うん、あのご試食される方多いので、はいはい、好評になっております。結構なんかあれですかね、ペーストとしては結構固めですか、はい、柔らかいですか。あ、柔らかめですね、うん、はい、結構そのままあのお召し上がりいただける商品なので、はいはい、もういろんなお使い方が、あのチーズと合わせていただいても美味しいですね。そうなんですね、なんかもう普通にバケットだけでも普通に美味しそうですけど、はい、ありがとうございます、はい、こちらですが、もういろいろな扱い方ができるんですが、はい、おすすめのアレンジレシピが、もう贅沢にエビとかホタテ、イカを使った魚介煮込みがおすすめになっております。こちらですね、はい、で次が、はい、私がラセルバシリーズで個人的に一番おすすめしているこちらのペスト、バジルペーストソースですね、はい、こちらは本当にバジルそのものの香りと味が楽しめるペーストソースになってまして、うんうん、こちらもパンやパスタはもちろんなんですけれども、うん、カプレーゼとかカルパッチョ、はい、サラダにそのままかけていただいたり、さまざまな料理にお使いいただけます、はい、私もさっきあの試食したんですけれども、はい、本当にバジルそのものを食べているような感じの味わいというか、はい、風味がすごかったですね。本当に美味しいので、うん、ぜひこちらはお試しいただきたい商品になっております、はい、こちらもですねバケットに載せたものがあるんですよね、はい、あ、そうですね、はい、ちょっとこういった形でもう葉っぱがたくさん、あ、そう、本当にすごい、本当バジルの風味が、はい、そのものですよね、はい、もうたっぷり載せていただいて、うん、はい、これはもうなんかファンが増えそうな商品ですね、はい、うんうん、あの個人的に好きなのがこちらのバジルをパンの真ん中に塗って、はい、周りにマヨネーズをぐるぐるにかけると、はい、美味しいです。こちらも確かに簡単にできて美味しそうですね、はい、おすすめになっております、うん、はい、続いてが、はい、で最後にご紹介するのが、はい、こちら最近出たばっかりの新商品、はい、ブルスケッタソースのブラックオリーブですね、はいはい、こちらは南イタリアで収穫された有機のブラックオリーブを、はい、口当たりの良い滑らかなペースト状にした商品になります、うん、はい、こちらは黒オリーブのしっかりとした深みのある味わいになってまして、はい、こちらもバゲットにそのまま乗せたり、うん、あとは野菜、チーズと合わせておつまみにしていただくのもおすすめになっております、はい、あとはグリルしたお肉とか、うん、あと魚のソースにそのままかけていただくのもおすすめになってます。なんかこうちょっとなんか一手間 こ, うこれをかけるだけですごいおしゃれな味になりそうですよね、はい、そうですね、うん、これもなかなか私も見たことない商品なので、はい、あと一度お試しいただきたいと思っています。はい、さっき私もちょっとこちら試食させていただきましたけれども、はい、すごいオリーブの風味が、はい、あのしっかり感じられる商品って感じでしたね。ありがとうございます、うん、こちらもバケットに載せたのが、はい、あ、こちらですね、はい、はい、粒感がしっかりしたタイプになってますので、あ、本当だ、オリーブの好きな方は結構そのパクパクいけちゃうかもしれません、うんうん、そうですよね、オリーブ好きな方結構いらっしゃるかと思いますので、はい、そうですね、はい、こちらも野菜やキノコと合わせてパスタに和えていただいたり、うんうん、はい、あとはグリルしたチキン、ローストビーフ、あとソテーした白身魚のソースとしてもとても美味しいので、はいはい、ぜひお試しいただきたいです、はい、こちら発売はいつになりますでしょうか。あ、こちらはもう販売してまして、あ、そうなんですね、はい、スーパーデリバリーさんのページからもお買い上げいただけますので、はいはい、ぜひご覧になってみてください、はい、こちらのペストソースシリーズぜひチェックしてみてください、はいはい、続いてご紹介いただく商品がシエンダグスマンというオーガニックのオリーブオイルになっております。こちらはどういった商品になりますでしょうか。はい、こちらはスペインのアンダルシア地方にあるアシエンダグスマン社の商品になります。自社農場で栽培された早摘みのオリーブのみを使用しております、はい、手摘み後 5,6 時間のうちに搾油されたオイルはアメリカやイタリア、日本など各国で多くの賞を受賞しています、はい、こちらこだわりのオリーブオイルになってますので、今日は1種類ずつご紹介したいと思います。はい、お願いいたします、はい、じゃあまずはじめにこちらの、はい、はい、こちらの緑の瓶のものが、はい、エクストラバージンオリーブオイルのオヒブランカ種という商品になります、はい、こちらはあの爽やかなハーブのような風味と、あと白胡椒とか柑橘の香りが印象的なオリーブオイルになってまして、
あと後味もかなりすっきりした。この3種類の中だと一番使いやすいオリーブオイルになっております。はい、サラダとかあと貝類、グリル野菜とか、あと白身魚ですね、こちらの素材の味を引き立ててくれます。後味もこちらかなりすっきりしてますので、ちょっといろんな幅広いお料理にお使いいただける商品になっております。はい、はい、こちら中身がこのようになっていますね。そうですね、はい、こちらの透き通った、すごい綺麗ですね、はい、商品になってます。はい、はい、で続いてがこの赤い瓶のアルベキーナ酒になります。はい、こちらはですね、熟したバナナとか、あと南国フルーツのような風味がありまして、あとはローストアーモンドのようなちょっとコクがある、そうですね、ちょっとコクがあって複雑な味わいのオリーブオイルなんですけれども、特にあの赤身のお肉とか鶏肉、豚肉の料理のフィニッシュソースとか、そういったものにもお使いいただけます。あ、じゃあなんかそういうなんかメインのお料理に使うような感じのイメージですかね。はい、あと下味 の、 そのお肉を焼くときとか、あとはその料理が出来上がったときのフィニッシュソースにまたもう一かけしていただくと、美味しいです。はい、こちらは中身がこのようになっております。全部なんか透き通ってますね、先ほどのものと一緒で。そうですね、かなり綺麗な、もう単一品種になってますので、はい、はい、ありがとうございます。続いてが、最後はこちらの黒い瓶のマンサニージャ酒になります。はい、はい、ちょっとこちらのかなりかっこいい表題がついてまして、赤身の牛肉を味わうならこれしかないと。あ、そうなんですね。はい、いう商品になってまして、こちらちょっとなかなか私もこの会社入るまでは味わったことのないお味になってまして。あ、そうですね、ちょっと甘いバニラビーンズのような香りと、 あとは胡椒、オールスパイスとか、オレンジピールのようなちょっと苦みのある風味があります。こちらもかっこいい表現がついてまして、本当に至高のソースのようなオリーブオイルになってまして、じゃあちょっとなんかあれですね、なんかかっこいいというか、なんか本当になんかすごいあれですね、ちょっと特徴的なオリーブオイルになってるってことですね。そうですね、そのまま味わっていただくと、ね、本当に今まで食べたことのないような風味がするので、ぜひお試しいただきたいと思ってます。はい、こちらは中身がこのようになっております。そうですね、全部本当綺麗ですね。全て単一品種で綺麗なお味になってますので、このまま飲み比べしていただくのもおすすめになっております。こちらですね、しかもあの陶器になってるということで、ボトルがですよね。そうですね、ちょっとかなりおしゃれな仕様になってまして、プレゼント用に選ばれる方もいらっしゃるので、ぜひちょっとあの揚げる方のお料理のなんていうんですかね、スパイスになるような商品に、なりますので、ぜひお試しください。こちらもスーパーデリバリーにも掲載中ってことですかね。全てこちらも掲載されてますので、ぜひご利用ください。こちらもぜひ皆様チェックしてみてください。続いてご紹介いただく商品がビラブランカというオリーブオイルになっております。こちらはどういった商品になりますでしょうか。こちらはあのスペイン産のオリーブオイルになっておりまして、すべて有機ジャス認定、あと EU のオーガニック認証を受けたオーガニックエクストラバージンオリーブオイルになります。サイズがですね、3種類ありまして、こちらの 250ml のものはこちら瓶のものになっております。500ml が2種類ございまして、こちらの瓶のタイプとこちらのペットボトルのタイプですね。ちょっとペットと瓶で大きさは違うんですけれども、容量としては一緒ですので、最後がこちらの大容量の1リットルですね。こちらはあのペットボトルのみの、発売になっております。1リットルでかなり持ち運びも楽なので、大容量で使いたい方はこちらおすすめになっております。そうですね、容量がこういろいろ分かれているので、あの、使い勝手というかいいというか。そうですね、一番 500ml が人気です。そうなんですね、ドバドバ使えるので。そうですね、こ
ちらはですね1840年創業のスペイン有数の植物油脂メーカーさんのアセーテス・デル・スル社という会社の商品になります。こちらは素材の味を引き立てるようにフレッシュな香りと優しい味わいが特徴のオリーブオイルになっております。もう本当にバランスが良くて癖が少ない風味になってますので、いろいろな料理に万能にお使いいただけます。こちらはあの会員さんからもそうですけれども、あの小売店さんの方からもあの高評価をいただいている商品になります。で中藤としてもあの一押しのオリーブオイルになってますので、はい、ぜひ一度お試しください。はい、こちらもぜひ皆様チェックしてみてください。